はい、新キャベツ。このまんま食べても、とっても美味しいんだけど、アレンジしたいと思います。それは、トーストです。トーストに挟んでサンドイッチにしたいと思います。で、バターとゆで卵使います。で、ちょっとね、味塩かけたいと思います。これで、むちゃくちゃうまい。キャベツサンド。無限キャベツサンド。作っちゃいます。はい、トーストがこんがり焼けてきたので、サンドします。トーストにバター両面塗りました。ここにですね、キャベツ。キャベツを、このまま乗せてね、サンドしてもね、絶対うまいよ、これ。だけど、ちょっとね、アレンジしますので、ここにゆで卵。はい、どっさり乗せてみました。ここに